こんにちは。今週の製薬系ニュースは BMS が日本本社を移転させたことについて取り上げます。 BMS は7月1日付で新宿から大手町ワンタワーに本社を移転させましたが、どのような理由からこのような意思決定をしたのでしょうか。契機となったのはセルジーの買収です。米国では2019年に買収が完了し、日本では2021年に統合しております。それに伴い BMS とセルジーの本社機能も統合されました。ただ一つの会社になったから本社を一つにしたという単純なことではなく、さまざまな理由があると考えられます。個人的にはこちらの4つの理由があると推測しております。まずは統合することで固定費を縮小することです。創薬型企業が競争力を維持するためにはいかに投資資金を確保するかが重要になりますが、固定費を減らすことでその資金を捻出しやすくしております。次に、昨今の薬価制度改革により日本市場の魅力度が低下してきていると言われている中、新たな設備投資を行うことで日本市場を重視していることを社内に伝え、モチベーションをアップさせております。そして社外に対しても日本市場を重視していることを伝えることで、他の企業に対しては共同の機会を、株主や金融機関に対しては支援の機会を創出しております。最後の理由としては、社内外の人材交流を活性化することを目指していると思います。こちらについて、社内に関しては使用フロアを少なくしたり共同スペースを作ったりすることで他部署の人たちと気軽にコミュニケーションをしやすくしていることが想像されます。また社外に関しては、今回移転した大手町の近くである日本橋は日本有数のヘルスケア分野のエコシステムがある場所であり、こちらは2019年当時の情報でございますが、製薬企業や業界団体、ベンチャーキャピタル、ライフサイエンスビルが密集しております。このような環境に本社を置くことで、社外とのコミュニケーションの機会がおのずと増え、業界内の情報を漏れなく収集することが可能になります。こちらは日本の製薬産業の主な現況を挙げておりますが、製薬各社は今後いかに幅広い情報を収集し、情報、物、サービスをつなぎ合わせることでイノベーションを起こし続けることが求められております。その手段は今回のケースのようなことも含め様々ありますが、製薬圏も一つのエコシステムとして機能することを目指し、学びの場や交流の場を引き続き設けていきます。以上、今週の製薬圏ニュースでした。活動の質と幅を広げるために、ぜひチャンネル登録と製薬圏のご参加をお願いいたします。